うもラオチンです。ロマサガ2やっていきます。よろしくお願いします。さあ今日は英雄装備でむちゃくちゃ快適になりましたのでご紹介したいと思います。今日使う装備これ百獣の小手ですね。まず防具だっていうところが素晴らしい。性能がいいんだよね。物理防御も呪法防御もかなり上がってすごくいい。でこれで覚える必殺技ぶちかまし、これが強いんですよ。まあもともと素手を使ってたっていうのもあって使い勝手がすごく良くなりました。素手の攻撃って単体攻撃ばっかりだったんですけども、ぶちかましは全体攻撃です。めちゃくちゃいいですね。でアビリティはこんな感じにしております。毎ターン BP 回復、バトル後 BP 回復、そして技消費 BP 減でオールウィークですね。BP 消費をとにかく抑えて、そしてオールウィークでクリティカルダメージ以外が全て弱点攻撃になるというやつですね。まあ、どんな感じに進化したのかお見せします。それではラストステージに行きましょうか。2周目ではねちょっと難易度上げたいので、難易度をちょっと上げてから戦ってみますね。こういうちょっと HP の高めの敵であっても半分ぐらいは減らせるかな、どうだろう。まあ、普通のキャラだと、まあ、1万3000、まあまあ、うん、1万ぐらいでしょうね。でこれぶちかましは全体に2万3000。おお素晴らしい。 OK、 はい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 。まあワンパンまではいかないけども、あでもいけるか。もう少し火力上げれるんで、まあ、今のはね結構 HP が高めのやつだったのであんな感じですけども、こう HP がそこまで高くないやつだと大丈夫かな。で BP 消費が29なんですよ。29で、戦闘終了後に、15回復します。15で自分の番に回ってくるたびに10回復しますので、まあ実質1ターン目で4しか消費しない。4消費だったらなかなかいいよ。あ、いけるいける。こいつもね意外と HP 高めではあるのよ。気弾2、3発当てないと倒せなかったのがワンパンでいける。あ、いいよ、やっぱりいい。難易度上がったとしても全然余裕だね。こいつも気弾2発かかるけども、ぶちかましでワンパン、余裕ワンパン。HP が高くないやつ以外は全然余裕でいけますね。いける。まあこれ難易度をロマンシングにするとちょっと分かんないですけども、まあまあハードぐらいでこれなんで全然 OK。 これ待って、ぶちかましが2万3000ぐらいでしょ。千住の、あ、まあ単体だったら千住の方が上か。あ、単体だったらまあ千住が上だけども、まあ、雑魚戦を蹴散らしていきたいときにはぶちかましで上げていけばいい。でまだね、あの99じゃないんですよ、レベルが。素でレベルが93なので、もうちょっと上げていけば、あ、これ確実にワンパンで倒せるんじゃないですか。これ多分間違いないと思うんですけども、こいつも結構 HP 高めだけどぶちかましていけばOK。 でこれは最強の必殺技がぶちかましっていうのがいいですよね。最強がなんかこの体当たりみたいな技っていうのが最高です。これは強い、間違いない。はい、ということで戻ってきました。今日はですね英雄装備の百獣の小手、これがむちゃくちゃ良かったのでご紹介しました。他のね英雄装備まだ使ってないやつもあるんですけども、まあ、とりあえず拳の英雄装備、百獣の小手、ぶちかましがむちゃくちゃ強いので、まあ、体術で言ってる人は、ぜひ、
やってみてください。これすごく快適になります。はい、ということでまたやっていきます。結構よろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。